あわうわこれビラビラして、あビラビラ、あいいね、めちゃくちゃ可愛いなって思いました。正直やった、やったやったやった、ほー、井筒さん、はい、やばいこと気づいちゃったんだけどさ、ホルカの伝説って女子力が皆無だ。それはやばいですね。うん、あのね、だってさ、過去振り返ってみ、黒歴史公開、ホルカが死ぬ、つまみ食いながら酔っ払ってさなんか華やかさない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 、一応女女子が二人いる、なんかいろいろもったいなくない。あー、それは盲点でした。本当に盲点だったかな。というわけで今日は思う存分私がやりたい女の子らしい企画を持ってきました。ついに言った、題してポルテスタッフ5つ1万円全身コーデ企画。おあのね、もうね、私がね、もうこれね、ずっとやりたかった企画、5つを予算1万円のトータルコーデをする企画です。マジでやりたかった。私物バトルの会でやろうみたいな感じで言ってた、そうやつですよね。それえ、それ本当にいいんですか。ええ、あ、なんでその本当に井筒になんかいつもね、本当にいいんですかって聞かれて不安になってくるけどあ、だもよじゃあね、これから支度するから、あの1週間後にねあのマジで買ってくるからちょっと待ってね。 あのサイズとか後で聞くから、買ってきたやつ持ってくるから、ちょっと一旦ここまでで今回、じゃあお楽しみに。うわー、何かわからん、うわあれから早いもんで、もう買ってきちゃったんで1週間経っちゃったんですけど、いいですか。本当ですか。いやー、なんかドキドキしますね。でさ、買ってきたんだけど、あのテーマを今回決めようと思ってて、はいはいはい、で最初のテーマは、はい、デートコーデ、井筒とデートに行くならどういう服を着させよう、テッパーテッパー、ふーふー、ちょ、なんかお互いちょっと今ふわふわしてんね、なんか初めてだからさ、こういうちょっと楽しくってさ、しょうがないんだよ今。はい、じゃあコメンタリーをしてあげましょう。はーい、明日からね、あらあらかわいい、これね、襟がね、まずね、中の T シャツなんだけど、襟だけね、これね、三角になっててレースがついてんだよね、かわいい。しかもね、価格がまず安い。あわうわ、これビラビラして、あビラビラ、あいいね。なんかこれね、おばあちゃんちのね、あるね、テーブルクロスみたいですごいかわいいね。で、これ中ね、あのね、まずね、インできるんだけど、でもインできるんですよ、イン。セットアップなんだけど、これアウトできる。あ、そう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 。アウトできるから、あー、ぐしゃぐしゃにしないのそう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 。で、これ両方ともバラバラに使えるから、上だけ使いたいとき、下だけ使いたいときと、両方使えるってわけですね。これは、いいんじゃないかな。でね、トータルで多分5000円いかないくらいだから最高なんじゃない。いや、いい買い物したね。デートにはね、ミニとロングどっちかっていうと、まあ男の子はやっぱこうミニがいいんだけど、ただ今の時期ミニってすごいあんまりトレンドじゃないから、右丈をね狙うっていう、ロングすぎないっていう丈を狙うことでデート感を意識しました。どうですか。いや、めちゃくちゃ可愛いなって思いました。やった、正直やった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 、ほーい、デート行ってよ、これで。デート、これデート行ってよ。デートですか。なんでだよ、何ちょっと震え声なんだよで、何この写真。あ、ちょっと決めポーズをやらせていただいてあ、いつものね、はい、いつものポーズです。井筒のこの井筒のさ、ファンマークがさ、上になってんのよ何なんだよこのというわけでね、続きましてのこちらコーディネートなんですが、オフィスカジュアル。おお、いいですね。オフィスカジュアルといえば実用性があります。そう、カバーでも着られる、鍵盤とかね、音が鳴らないような服とかね、みんなね選ぶと思うからね、やっぱその動きやすさ重視、そして働きやすさ重視、最高なものを持ってきました。お願いします。じゃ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 ーん、パンツタイプ。なんだこのポーズなんなんだこのポーズは。あ、来ました来ました来ました、これー、バッククロス、最高。はい、まずこちらのシャツ、この色ね、なかなかね似合う人いないんだよ。多
分ね、5つはブルーベースなんだろうけど、いいよね、この色が似合う、スモーキーなパープルっていうの、灰色っていうの、なかなか似合う子いないんだよね。で、サスペンダー今流行ってんだよね、これ。で、バック。はい、最高なシルエットですね、これは仕上がりが。で、ここでキュッてしてるからね、また細見えなんすよ、これも。いい、素晴らしい、これは100点満点、100億点満点。最高だね。なんかね、サスペンダーってね、ちょっとあるだけで細見え、縦ラインってすごく細見えするんですよ。このポルカのね、タイツをご覧ください。この縦っていうのは女の子を細く見えさせるためのだいぶ細く見えるんですよ。腕のね、シャツのこのカットした感じがね、カットすることによってまた腕も細見えなんですわ。最高で、これはシャツだから、ブラウスだから、パンツだから、オフィスに向いている。ゆつさん、ありがとうございます。こちらもすごく良かったね。嬉しい、やった。じゃあ最後なんですが、最後こちらテーマはバババン、店員さんに5つの特徴を伝えて選んでもらったコーデです。おー、なるほど。マネキンがね、着てあるのがすごい可愛いから、それをトータルで買うっていう人は結構いるんですよ。これね、見てる方もね、ぜひ真似してほしいんだけどね。服どうしようかなって悩んだら、とにかく店頭のマネキンを全部買え。以上です。というわけで、井筒さん、最後のコーデお願いします。はい、じゃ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 ーん。不思議だよな、これ見てると。なんだこの編み編みって感じだけど。いやー、なかなか自分では選ばないね、これ。あー、かわいい。シアー素材ですね。これ、ね、中がね、まずね、お得、お買い得っていうか、あの、触らない。もちゃもちゃしないの。この外側の羽織、シアー素材なんだよな。これ、夏とかめっちゃいいよ。ちょっと肌寒い時にね、あるとね、全然違う。出た、この下のやつ。ね、何って思ったんよ。着てもらうとね、いいんだわ。涼しげっていうか、なんていうか、魚捕まえられそうだなって思ったんだけど、この下の透けてる部分。全部遠編みみたいな感じだと、ちょっとまたね、なんかね、いや、魚捕まえに来たんかーってなるんだけど、このバランスがマジで最高なんよな。思ったのが、やっぱり、ラウンドネックが多分、井筒は似合うのかなっていう。あと、あれだね、この、ひし形っぽい感じのやつが似合うのかなって思った。なるほど。めっちゃ楽しい。で、このシアー素材のね、この羽織をね、こうやってひらーってするのがね、ひらーってさせてるのか、これ最高なんよ。いやー。これ店員さん頑張りました。普段の井筒とはまた別の雰囲気というか、こういうのってやっぱさ、自分だけじゃさ選ばんよね、多分。そうですね、冒険しないじゃん。まあでも茶色好きなんだなっていうことがポルカよく分かりました。ていうか、井筒に茶色着せたがりみたいな。はーい、ありがとうございます。井筒さん来てくれて、ありがとうございました。店員さんもお店もありがとうございます。ありがとうございました。えへへへへ、どうだった？めっちゃでも良かったです。なんか自分に合うコーディネートっていうのはあんまり考えたことなかったので、えへへのへ、いや、すごくありがたい企画でした。また井筒のファンが増えちゃうね。ポルカもそうやってコーディネートできて万々歳だね。あ、そういえばこの服ってどうなるんですか？あ、いや、これはだって番組のやつだから、あの、よくあるじゃん、その撮影とか用のやつだから、これはじゃあまた回収ですガラガラガラっていう感じで、まあ回収ですね。まあそうですよね。うん、そうですよ。でも冗談、もちろんボルカね、あのプレゼントするの大好きだから、もうこれはいつも頑張ってる井筒ちゃんにプレゼント。いいんですか？いいんですよ。まさかね、ポルカの伝説は福利厚生整っております。いや、もうこれからも毎日配線ほどきますね。あ、まだそのネタあったんだ。配線ほどくのあったんだ。ポルカも手伝うよ。この緑のやつ難しいね。あ、ダメです、それ甘さだった。嘘、いや、マジです、危ないです。うわどうしました？ビリってきた。配線ほどきって難しいやな。そうですよ、難しいやな。資格が必要なんや、多分。